涙の去勢手術を終えたセブン、束の間の休息を取る彼にさらなる悲劇が。どうしてこの柄なの？誰がこれをデザインしたの？ペットクリニックから渡されたエリザベスカラーの柄に激怒するセブン。次回セブを激怒する。この次もサービスサービス。